6分間よく頑張りました。体の変化は継続が不可欠です。一緒に継続していきましょう。またありがたいことにここ最近チャンネル登録者が急増しております。コメントをいただくこともたくさん増えてきましたが、まだまだこれから皆さんと一緒にこのチャンネルを作っていきたいと思っております。ぜひ動画のご要望